ックオフ富山。富山のサッカーを熱く盛り上げる番組、キックオフ富山。カターレがルヴァンカップであのヴィッセル神戸を撃破しました。はい、J1 王者相手にここまで戦えるとはすごいです。まだまだ興奮は冷めませんが、まずはリーグ戦、こちらも勝ちました。ノーカターレノーライフ。先週対戦した3位 FC 大阪とカターレは勝ち点差3、勝てば並ぶ大事な一戦です。スタメンは前節今治戦から1人入れ替えました。序盤から果敢に攻め込むカターレですが、 J3 屈指の守備力 FC 大阪相手にゴールに迫ることができません。しかし前半14分、井上の縦パスにマテウスが追いつき、巧みに相手ディフェンダーをかわして先制点。マテウスは待望のリーグ戦今季初ゴールです。ワンタッチ目で相手の前に入ったことで、冷静にシュートが打てたことが良かったと思います。追加点を狙うカターレは井上、布施谷、下堂、そして神山が次々とゴールに迫りますが、決めきれず前半終了。1点リードで迎えた後半、途中出場の高橋からマテウスへ、そしてマテウスがシュート。これは惜しくもクロスバーに当たります。さらに途中出場の薄井、こぼれたところにキャプテン吉平、しかしわずかに外。後半32分、西矢のグランダーのクロスに高橋の振り向きざまに見事なシュートで追加点。高橋も今シーズン初ゴールです。薄井がカットインしたことでディフェンス2人を引きつけて、西矢が余裕を持ってクロスを上げれて、難しい体勢だったんですけどしっかり決めてくれました。終始攻め続けたカターレがリードを守り、今シーズン初の連勝。そして順位も7位に浮上です。Recebi a mensagem, né? O pessoal estava muito esperando, né? Esperançoso pelo primeiro gol na Liga, né? Jogo passado pela Copa, eu tive a felicidade de fazer um gol e hoje pela Liga fazer mais um gol. Isso é muito importante na sequência, na confiança, né? Seguir trabalhando para buscar mais e dar alegria ao torcedor. やっとゴールを決めれたなっていうふうに思ってて、1本目のチャンス決めれなくて、次ゴール前来たら絶対シュート打つって思ってたんで、難しいというよりも本当点取るってことしか考えてなかったです。大阪戦から中3日で迎えたルヴァンカップ3回戦、去年の J1 王者ヴィッセル神戸との試合を見に、ホームスタジアムには多くのサポーターが駆けつけました。我々王者なんで、ね、盤石な戦いを見せてくれると思ってます。ヴィッセル神戸。僕でも富山に住んでて、でも地元は兵庫県。ズバリ何対何？まあ 3-0 でお願いします。チーム状態もすごく良くなってると思うんで、何かやってくれると思います。サッカーは一発勝負、何があるか分かんないんで 2-0 を期待してます。カターレ勝つぞ。勝てばファーストラウンド突破、歴史的快挙となる大一番です。サッカー日本代表井出口洋介をはじめ、代表候補選手がずらりと並ぶヴィッセル神戸対挑戦者カターレ富山。 J3 降格後で最多となる8223人のサポーターが選手たちの背中を押します。カターレは立ち上がりから滑川市出身松岡大地、上市町出身の薄井翔生、J1 王者相手に積極的にゴールに迫ります。しかし前半19分、神戸に右サイドから攻め込まれ失点。神戸はこれがこの試合1本目のシュートと J1 の実力を見せつけられます。それでもひるむことなく攻撃を続けるカターレ、前半でシュート6本と神戸を大きく上回ります。1点を追いかける後半、王者に食らいつくカターレ、疲
き放そうとする神戸。一進一退の攻防が繰り広げられます。すると後半25分、ルーキー西谷が上げたクロスが神戸のオウンゴールを誘い同点。試合を振り出しに戻します。その後も粘りの攻撃を見せるカターレでしたが、90分で決着がつかず試合は延長戦に突入。延長前半9分、神戸のクロスに田川がスーパーセーブ。守備でも粘りを見せます。延長後半には神戸も猛攻を仕掛けてきますが、なんとかしのぎ、勝負の行方は PK 戦へ。三度ジャイアントキリングを起こせるか。神戸の一人目が外します。その後両チームとも4人が決めて、勝負はカターレの5人目、今シーズンから加入のディフェンダー川上。J1 王者を見事撃破。カターレは初出場のルヴァンカップで J3 チームで唯一となるプレーオフラウンド進出を決めました。中に翔世という式が入ってきているのが見えてたので、まあ、本当はそこを信じて、まあ、自分はいいボールを上げるだけだと思ったので、まあ、それが結果的にはオンゴールという形でしたけど、まあ、それがチームの勝利に貢献できる1点になったので良かったと思います。多くの方がスタジアムに足を運んでくださっていたので、今日だけは本当に何としても勝ちたいっていうのは僕だけじゃなくて全員思っていたと思いますし、こういうゲームに勝利できたっていうのは本当にこれからの富山にとっても本当に大きな意味のある勝利だったと思います。改めてすごい試合やりましたね。はい、すごかったですね。勝利の上はやっぱり自分たちでボールを持って攻撃を組み立てれていたことと、神戸の選手に中盤のエリアを使わないように全員で守備ができていたところだと思います。最後の、PK 戦の、スタジアムの一体感がすごくて鳥肌が立ちました。ルヴァンカッププレーオフラウンド、次の相手は J1 コンサドーレ札幌です。次もジャイアントキリングを期待したいです。キックオフ富山。ここからは目指せサッカー王国富山。今日は先日行われた60歳以上のサッカー大会の模様をお届けします。人生の先輩たちのサッカーへの情熱をご覧ください。先週行われたサッカー大会、気合十分の選手たちはなんと全員60歳以上です。こちらは全日本オーバー60サッカー大会富山県予選の準決勝。オーバー60サッカー大会は県予選、地域予選、全国大会の3段階。まずは県代表を決める熱い戦いです。第1試合は去年の覇者でブラジルカラーの北斗キッカーズと赤の富山四十からの戦い。試合は前半開始早々北斗キッカーズが先制。一方の富山四十からも負けじとチャンスを作っていきます。ここで前半にもかかわらず選手交代。やはり一番の敵は体力です。オーバー60の試合は前後半20分ハーフ。体力を考慮し選手交代は自由に行える上、一度退いた選手も再びピッチに立つことができます。ただ年齢を全く感じさせないこの華麗なプレー。さらに激しいマッチアップもあり、まさに真剣勝負。試合は北斗キッカーズが後半に追加点を挙げ2対0で勝利しました。まあ、生涯現役でみんな思っておりますので、まあ、富山県代表になって北シリーズに臨みたいと思っております。2試合目は去年の準優勝チーム白の足軽サッカー富山とオレンジの UFC オールダーズの戦い。試合は前半に足軽サッカー富山が先制。この日は2試合目に入ると気温が急上昇、急遽給水タイムが設けられました。真剣勝負といえど最優先は体を壊さないことです。
その後熱戦が続くも足軽サッカー富山が前半の1点を守りきり勝利しました。そういう真剣にこの国技館の機会はなかなかないですからね、大分楽しいです、はい。一発勝負全力を尽くして、頑張ります。いや皆さんキレッキレの動きで素晴らしかったですよね。森さん元プロサッカー選手ですし、30年後いかがですか？いけないです。それぐらいすごかったということですよね、はい。そんなオーバー60サッカー大会県予選の決勝は来月2日富山南総合公園で行われます。ここからはみんなのサッカー情報です。今月中旬、元日本代表の牧誠一郎さんをゲストに迎え、石川県能登町で行われた震災復興プロジェクト JFA キリンビッグスマイルフィールド。サッカーを通じ被災地の皆さんに笑顔を届けるこの取り組み、今後輪島市や珠洲市でも開催を予定しているということです。明治安田 J リーグコナミ月間 MVP 4月度が発表されました。月間 MVP はご覧の選手が受賞。月間ベストゴール、月間優秀監督賞の受賞者はご覧の方々となりました。 J1 王者にも勝利したカターレ、勢いに乗ってきてますよね。はい、勝利が勝利呼んでますね。期待したいです。これからリーグ戦そしてカップ戦も頑張ってください。それでは来週もこの時間にキックオフ富山。